うわー、気持ち悪い。なんだこれ、子供。気づいてしまったね。すげえ。これ、目。ネバルくんネバ。納豆兄さんです。今日もやるネバね。そう。ね、前やってますけど、お分かりいただけただろうか。分かりたくないねばよ。ね、これはさ、写真を見てどこに心霊がいるか探すゲームね。探したくないねばだけどね。いやでもさ、やっぱ探してあげることで霊が成仏していくんじゃないでしょうかね。そうねばかね、なんか遊んじゃってるような気もするねばだけど。いやそんなことないよ、早速始めよう。じゃあ始めるポチで、前回どこまで行ったんだっけ。だいぶ進んで、あ、そう、お花見の次ね。じゃあ非常階段から行きましょうか。はい、では、はい、じゃあお願いします。ポチ。うわー、どんなんだろう、これどこ、怖っ。え、全然わかんない中に。階段の男。違う。右見て。右。うわっ。怖っ。これ。怖っ。右の柱のこの上で。そうそう。怖っ。いやーほら。うわ、気持ち悪い。これなんだよこれ。どっから顔出してんだよねば。で。柱の色にさ、顔の色が寄っちゃってるよ、もう。だから柱の魂なのかもしれないねばね。柱の妖精みたいな。でもなんでこの写真撮ったんだろうね、誰も写ってないねばだし。ねえ、怖い。そういうのに写るねばかね。うわ、顔が、顔が全員もやっとしてんじゃないこれ。そういうことじゃないです、怖いやつだから映せないってこと、うん、え、どこ。気づいちゃった、足が1個多いねばよら。え、1個入る。うわー、怖い怖い。女性の間にハイヒールの足が1個。うわー、怖い。怖すぎるね。怖い、見つけてしまいましたよ。うー、怖い。後ろにいたねばね。幽霊って言ったら足がほとんどないはずなのに、逆にこれは足があるねばね。ねえ、怖いよ。足だけあるねばね。足がいっぱいとか手がいっぱいとかあるね。多いんだ、多いんだよ。あ、このシリーズよくあるよね。これもなんだろう、なんか飛び降り自殺とか。どうせガラス戸にいそうじゃない、だとかそういうのかな。え、どこ、あ、どこ。あ、もうやられ、窓窓窓、よく見て、左下の窓。え、左下の窓。うん、顔でかって違ったの。え、ちょっともう一回、ちゃんとちゃんとずれてて今押すのずれてんだよ。ほらほら、顔でかすぎないねバカ。本当だ。これはなんだろうな、これは。でもさ、これお化けじゃない可能性あるよね。ポスターとかそういう可能性あるねばね。うん、じゃなかったらさ、ただただ仕事中に覗いてる人とか。顔でかすぎないねばかね。窓いっぱいねば。あ、これそうか、分かった。ちっちゃい窓でトイレで、うん、で向こう側は男性用のトイレになってるねばよ。ああ、立ちながら、立ちながら覗いてる状態かもしんないねばね。うん、楽しそうなやつに映るねばかね。これは完全にプライベートねばでしょ。そうよね。これええな、気づくの早くなってきちゃったねばね。ちょっとこれ霊感が出てきたんじゃない。ないね、右上の電球の上の方見てねば。うわー、おい、気持ち悪い。なんだこれ、子供。うわ、ちょっとずれてるよそれ。ちょっともう怖い、触りたくないから。触りたくないから横押しちゃうねばね。ちょっと顔面ちょっとやって。うわ、怖っこれ。触りたくないねばよ。なんでこんな青白いの。貧血。レバー食べた方がいい、レバーを。そうね、
顔色悪いもんね。レバー食べた方がいいレバーね。これはもうよくある怖いトンネルレバーかね。これか影影影が顔っぽいとこからちょっと押してみていいね。ばか、これかな、これ違う、今ネバル君が押したとこと同じじゃないですか。違う、 え、どれ、ヒントいく、これヒントちょっとやってみて、ヒント影が、ほら影だよ、やっぱり影、どこに映ってる影、首つってる、うわ本当だ、うわ本当だ、子供が首つってる感じの、そういうことか、この影なんか不自然だと思ったのよ、怖い、もう鳥肌すごい、ああもうネバール君の肌が鳥肌ブツブツでザラザラしてるよ、なんかなんかちょっとね、なんていうのこういうの、足が一本ないね、白い帽子かぶってると、肩足組んでるだけでしょね、気づいてしまったね、あ、顔右の男性の下、あるね、いるね、あ、本当だ、結構イケメンだね、イケメンだ、これだから生き量だよ絶対に、こんなの顔だ、あれ男、うわ男の顔だ、本当これ隣の人の顔にも似てるかもしれない、ね、実は覗いてるんだよ、ここにいるんだけど、はい、かわいい、これ猫の背中に顔っぽくなってる気がする、これはなんかそんな、なんか可愛くないうわでも怖い、おじいさんみたいね、なんか推薦できそうなおじいさんだったね、いやか、あれだけでよくわかったね、なんか、このもう赤いまだら模様みたいになってるのは、だいたい心霊スポットとかで撮った時に映るネバよね、え、どれ、こういうなんかなんとなく全体的に赤いのもやもや、あーすげえ、これ目上に顔でかいやつが覗いてるネバね、これネバール君のこと見てるよね、いや、それ納豆お兄さんのことも見てる、むしろ視聴者のことも見てるネバ、うわ怖ー、ちょっと絶対このラッパーみたいな人今いないでしょ、この世に、いや、いるよ、まだ最近元気元気ピンピンしてるねば、まだいい、ほんと絶対この人に恨まれて、そういうセーフを言ってるねばよ、ま、絶対事故起こしてるよ、うわー、こう、これ車の下になんかいるよ、他にもいそうだけど、これじゃないね、完全にこれ引かれて死んだ人の、そうだよね、だよね、の車、事故車じゃないね、バカね、あ、書いてある、車に引かれて亡くなってしまいって書いてある、あ、そういうことか、絶対に引いた後は逃げちゃダメねばよ、これはあの神社とかかな、なんか上の方ちょっと白いさ、なんかもやみたいな、もやみたいのが、こういうのもやっぱ心霊スポットとかや霊が漂ってるところ、ほら赤いもやも映ってるじゃないね、僕下の方に、ね、そうね、こういうとこは必ずいるっていうね、やっぱりね、でもなんか体がだんだん硬くなってきちゃったから、見たくないって拒絶し始めちゃってるね、やっぱりね、ちょっとヒントって、ね、ヒントちょっと見てみて、ヒント、指の感じ、あ、指が、あ、あ、本当だ、便利だね、こんだけ指やったら、ね、水泳は絶対早いよね、そうね、でも右手だけだから、うん、左の方に回転してっちゃうんじゃないですかね、あ、そうか、右が強いから、そう、うわ、これは一瞬で、うわ、うわ
わこれ。見やすいね、もうこれ木のところに乗っかっちゃってるもん。これ。だからここの木で首吊りをした人もしくは、まあ、首塚だったとかね、バカね。うん、そうだね、首塚の可能性もあるね。怖いな。左側の人の口が尖ってる。アヒル口。いや、それはいいんじゃないの、やっぱ似合ってたんじゃない、やっぱ可愛く見せるために。うわっ、うわっ、右の、そう、男性の右耳あたり。うわー、本当だ、叫んでない、これ。叫んでる、なんかあの気づかれないから大きな声でなんか叫んでる。あ、これなんかでもジェームス・ブラウンみたいな。ジェームス・ブラウンみたいなね。じゃあもう、もうさ、そろそろちょっと最後、最後にしてる。終わりにしよう、終わりにしよう。どれ？左の木の花の下に。これ顔多いな、今回顔ばっかり。顔って一番怖いんだよね。見つけた時にもか体固まっちゃうね、だよね。あー怖い。 あ、次押してたね。ちょっとちょっとちょっと、もうもう戻ろ。じゃあこれ最後。あー、これもうほら浮いてるじゃん、二人。もうこれでしょ。どうなってんの、どっち？浮いてるよ。あ、違う。そんな、違うの？これジャンプしたってこと？どういうこと？浮いてるじゃん、だって。ジャンプした瞬間撮ったってことね、ってこと？バカね。他にだってない。だとしたら？ないよね、バネ。ちょっと、ダメだ、わかんない。ヒント見てみよう。柱？目ん玉みたいに柱の、ほら、これ目ん玉、木の目の。これはそういう木目っていうんじゃないの、ね、あ、確かに、まあ木目にも見えるけど、目にも。あ、なるほどね。でもこれ横向いてるからかなり大変だね。フェイクだったな、でもな。あ、疲れるんだよね、これね。そうね、バヨネも。だからこれぐらいがちょうどいいね、バネ。そうね、本当にみんなもなるべく一人で見ないで、お友達と見たりとかね。そう、友達とこれやってみるのがいいよ。そうそう、部屋暗くしてね。あの、好きな子と一緒に見て、でドキドキして、でその相手がね、このドキドキは相手のこと好きなのかななんて勘違いするっていうじゃないね、バカ。それね、前も同じこと言ってた。じゃあデジャブねば。怖いね、それが一番怖いよ。あー、じゃあみんなやってみてね。もしかしたら次回も言うかもしんないね。じゃあねばー。はーい、見てくれてありがとうねばー。ねばーるくんのイベントやグッズの情報は動画説明欄にあるねばねー。また遊ぼうねばー。